いつか穏やかな旅に出ようか。サブローの妻子はどこにおる？いたぞ！あそこだ！ぶった切れ！そちらの精鋭を出せ。何の音だ？サムライ。こうもたやすく騙されるとみんな必死なんだ。
目の前に望みをぶら下げてやれば何だって信じやがる。確かに。さて、終わらせるとするか。何をする。金なら払う。待たせてしまったな。ああ、助かりました。無事でよかった。どういうことです。船があるという話だったのに。連中はお主らを殺し金を奪う算段であったのだ。女や子供は一緒におったか。いや、我々だけです。さようか。三郎の家族はまだ近くにおる。
めぐな。情け深いお方でよかった。もう安全だ。どうかお受け取りください。お帰りで、それで私の家族を。これを見つけた。ん？丈太郎の。どういうことだ。仲立ちがたばかりおった。船などなかったのだ。なぜ。私は海に一の秋うどたばかるなど。無念だ。家族は手遅れであった。だが仇は打っておいたぞ。誰も救いもせずに。お主それでも侍か。おのれら役立たずが。なんと昔方許さんぞ。サブロー、恨んでも仕方ない。残りの金を用いて島の民を助けてやるのだ。その前に二人を埋めてやれ。
浅野浦に入ったらしいが、坂売りの姿に変化したけど。いかにしてハーンを殺してくれよ。溺れ死なすか。いや、生きながら燃やし、足立殿の恨みを晴らす。